皆さんこんにちは、エイジくんです。さあ今日はですね、こちらでございます。キラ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 ということで、水星ハマってからね、いろいろねぬいぐるみたくさん集まってきたんですけども、やっぱりね普通にこうやってね通常の衣装で楽しむのはもちろんなんですけれども、ちょっとさやっぱ装飾が流行ってきたじゃん。縫いの装飾でさ、冬になってきてさ、縫いにさ着物着せたいよねとか思ってね、いろいろ探したんですけど、皆さんどうですか、縫いの装飾事情ということで。ちょっとね、僕ね見てください、こちらなんですけれども、ガチャの商品でですねあったんですよ、着ぐるみ。一回400円でガチャガチャでたくさん種類があって、ちょっとここに画像貼っておくんですけども、こんなのが売ってて、ちょっとね、可愛くないですかこれ。冬ですねみたいな。もう、縫いとさ、やっぱ季節、やっぱさ、独身のおじさんになってくると、縫いとね、四季を楽しみ始めるわけ。そう、縫いと共に生きてるわけ。だから我々さ、今後さ、縫いと共に生きていかなきゃいけないわけ。ということで今日はですね、まあ皆さんね、このね、どこで買ったかとかご紹介するんですけれども、逆に僕が知りてんだよ。なんか、縫いの装飾品ってみんなどうやっての作ってんの、作ってる人多いよね。もうどこで買ったりしてんのか、なんか、ないそこにね、縫いのね、こう、装飾物をすごい欲しててですね、僕、もう、ラミーくんとかさ、ああ、もう僕、寒いです、ラミーです、寒いです、冬なんで着たいです、とか言ってるし、もう、デュースもなんか、俺に着させろ、なんか手袋だけじゃ寒いぞ、って、デュースくんの手袋すごい、盗みたい、欲しかったりとかさせていただいたりとかして、ちなみにこれなんですけれども、改めてご紹介するんですけども、これがですね1回400円のガチャガチャで、こんな感じでね、いろいろ種類があるんです。めちゃくちゃ可愛いね。やっぱりさ、こうやってさ装飾物になるとさ、ぬいぐるみが2度おいしい、もう2度も3度も楽しめるです。ぬいぐるみを食べれる、楽しめるんですよ。だからもうすごいね。あとさ、やっぱさ、グリムくんもさ、ちょっと寒いよね、冬ね。ごめんね、グリムくん。こうね、グリムくん用にもね、いろいろちょっとね、探したりしてるんですけど、逆になんかもうコメント欄でみんなバンバン書いて、私はこうしてます、私も探してますとか、やっぱさ、縫い。本当に。やっぱね、SNS 時代だからこそね、もう情報をね、知りたい。やっぱり僕 YouTuber だからさ、なんか皆さんにお伝えする情報をお伝えすることも多いんですけど、聞きて、今回は。教えて、聞きて。やっぱさ、ワイなんだかんだ、男子なんよ。男子ってさ、こういうの苦手なんよ。なんか女子の子たちがさ、結構自分たち作ったりしてさ、しかもそのクオリティが高かったりするじゃない。なんか、どうしてんやろうなと思って、やっぱさ、こうやってね、たくさんさ、やっぱ A デュース、僕ね、普通に二人組好きだから、この二人でね、お揃いのやつ着せてあげたいし、やっぱり、サマノです、僕たちサマノですってしてるから、着させてあげたいなって思うし、本当に。てかさ、このガチャガチャあるやろ、もうめっちゃ引いてね、僕ね、エースくんにね、これを着せたかった。赤いブーケをめっちゃ着せたくて、超可愛いよね。赤だし、エースくんっぽいなと思って、こんな感じなんですけども、着せたいなと思ってね、もう爆買いしたの。一回400円で、ね、分回したんだけど、マジで一個も出なくて、現金がなくなって退散しました。もう本当に、めちゃくちゃこれだから、そこの段ボールにめっちゃいっぱい入っててね。いやー、ちょっとエースくんに着せたかったんですけど、いやー、もうちょっとね、一旦このピンクのね、でもこれもこれね、可愛いよね。なので今回はですね、まあ動画を楽しんでいただくというより、やっぱコメント欄をね、みんなね、楽しんでもらいたいというか、どうしてるんだろうとかさ、結構ツイッターでね、可愛いの見かけたりするんですよ。僕も、ぬいぐるみに着せてディズニーランド、僕ね、エースとね、ディズニーランドにデートしに行くの、今度。行くんですけど、やっぱさ、このままでもいいけど、やっぱ、着せてあげたいのよ、やっぱりさ、寒いからさ、やっぱなんか、変装しないとさ、なんか、エースくん、なんか、モブおじさんとパパ活しろって思われるの嫌だから、なんかさ、エースくんの変装が必要じゃん。有名人のエースくんって、なんか YouTuber のモブおじさんとパパ活してたんですねって言われるの、すごいさ、僕、エースくんに迷惑かけて、やっぱエースくんも今有名人だからさ、なかなかね、なんか、レニーくんってすごい、なんか、結構、肌つきいいけど、結局パパ活してたんですね、とかってさ、思われるの嫌じゃん。レニーくんに迷惑かかるか、僕もなんかね、変装させてあげたいなと思って、ちょっとね、そういうこと考えてるんです。ということで、皆さんもね、まあ普通にね、これとかもね、可愛いから、ぜひ、僕アニメイトでガチャガチャ引いたんですけど、多分アニメイトとかにあると思うので、冬のコーナーね、まだ冬の時期続くと思うので、ぜひあったら探してみてください。ということで、よかったら教えてね。またね。